ティア、ハッピーバースデーなのです。ハッピーバースデー、ソフィア。ハッピーバースデー。うなんでそんなに間抜けな面してんだよ。すみません、ちょっと意識が。今なんて言いましたか。もうちゃんと聞いていなかったのですか。エルシーもネオ様もベロニカもハッピーバースデーと言ったのです。夢じゃなかった。そんな皆さんが私なんかの誕生日を祝ってくれるだなんて。ゾフィア。おいゾフィア、ダメだ、完全にフリーズしてやがる。どうすんだよ、これじゃプレゼントを渡せねえぞ。やはり先にプレゼントを渡すべきだったか。エルシーは最初からそうした方がいいって言ってたのです。それなのにベロニカが先に祝うべきだって聞かないから。ああ大事な日なんだから、おめでとうって先に伝えるのは当然だろ。時と場合と相手によるのです。現にソフィアは放心してしまって祝われるどころではなくなってるじゃないですか。それは仕方ねえだろ。どの道ソフィアの意識が戻るまでパーティーは中断だな。起きた時すぐ気づくようにプレゼントはそばに置いておくとしよう。それはそれで起きてすぐに放心してしまいそうですが、まあ面白そうなのでよしとするのです。それじゃあネオ様のプレゼントはソフィアの手にしっかりと握らせておきましょう。エルシーからのプレゼントは膝の上に、ベロニカのは頭の上にでも乗せておくのです。よし、これであとは飯食うだけ。って、ちょっと待って、これもしかしてソフィアが起きるまでごちそうもなしなのか。当然だろ。エルシーたちだけで食事をしても意味がありませんからね。なに、くそ、ソフィア早く戻ってきてくれ。これは夢、これは夢、夢なら心置きなく喜べる。皆さんありがとうございます。私に任せとけって。だね。どうしてあげる。
振り落とされんなよ。結構いい感じだったよ。ハリちゃんへ。